殲滅作戦、フェルマーテ通りへ行きます。コーレアをたくさん入れて、置くだけ簡単にしました。限定キャラのチョンユエがいる。このステージとよく噛み合っていますね。チョンユエを使わない攻略もありますので、よければそちらもご覧ください。概要欄から行けます。さて最初の所持コストで、ナイチンゲールと先鋒2人を配置。なんかビームがまとわりついてる。これはイベント、陣営に交わる残響のギミックで、このステージでは SP の自然回復速度が半減しますが、このビームがついていると、それが元に戻ります。デメリットを打ち消すだけか。先方にビーム当てないと、コスト回復がだいぶ遅くなっちゃうね。そうですね。チョンユエを下向きに配置して、スキルを5回使います。あれ、置くだけじゃなかった。すまぬ、チョンユエとソーンズのスキルは永続になるまで使います。ソーンズはここで、中央ルートと下ルートの両方を攻撃します。ビームがソーンズで曲がってる。はい、このビームはキャラの正面方向に曲がるので、配置の向きが重要です。変にビームが当たらなくなっちゃったよ。コストが増えるのが遅くなっちゃう。まあそれは仕方ないということにしました。他にはビームが当たっていると敵からの攻撃が範囲攻撃じゃなくなったり、ビームが当たっているキャラ全員に攻撃してきたり、ビームを当てると耐性が下がって倒しやすくなる敵とかいますが、ちょっと説明しきれないので詳しくはゲーム内の敵情報をご覧ください。で、ビームは当たってた方がいいの？当たらない方がいいの？メリットとデメリット両方あります。なのでこれはその両方を考慮してこの形になったという感じです。ゴールデングローはチョンユエより後に置くの？それで大丈夫です。チョンユエが永続になってから置くのがいいです。エイヤもソーンズ2回目が発動してから置けばよかったんですが、その前に置いちゃったね。まあ永続になれたので大丈夫。高台キャラを画面のように置いたら、真ん中ルートを止めるようにクオーラを配置、下ルートにはブレイズを右向きに配置して、最後にクーリエをグムに交代します。コスト増加待ち。一応クーリエのスキルがもう1回発動するのを待って、クーリエのいたところにグムを右向きに配置します。あれ、ビームの向きが変わった。はい、これが最終形態で、あとはこのまま放置しておけば400撃破してクリアできます。じゃあもう配置しないなら剣も下げて大丈夫だね。いえ、一番最後に2ブロック必要な敵が増えるので、それを止める役割があります。フェムは下げないようにしてください。ほうほう。さて、一応方針を説明しておきますか。各ルートとも、このラインより左に敵が来たら、こちらから攻撃できるようにしています。チョンユエも攻撃範囲が伸びてるね。はい、攻撃範囲が十字方向に伸びるので、ビームを下向きに曲げつつ、右から来る敵を攻撃できるという点で、チョンユエが使いやすいです。ゴールデングローもスキル2で攻撃範囲が横に伸びますし、真ん中ルートにも攻撃が届くので、そちらもカバーできます。そういえば、チョンユエの攻撃も真ん中に届いてるね。撃破200から出てくるこの敵、時々十字方向に攻撃を飛ばしてきますが、これはビームで止めることができます。でも、左にはビームがないから止まってないね。まあ、それは仕方ないということにしました。なんかさっき聞いたようなセリフ。そうでしたっけ？ロボのような敵も出てきます。ロボは防御力も術耐性もとても高いんですが、ビームを当てるとそれがガタ落ちして倒しやすくなります。こいつがそのロボですね。チョンユエのところはビームが右に出てないね。そうなんですが、このロボは2ブロック必要なので、チョンユエをすり抜けてその時にビームが当たって倒せるというようになっています。なるほど。真ん中ルートと下ルートはビームがキャラの右にあるのはロボ対策なのね。そうですね。で、バイオリンを持っている敵はビームが当たっているキャラ全員に攻撃してきます。ビームをキャラに当てすぎるとその分被弾が増えちゃうのか。なのでビームに当たるキャラを少なめにしています。逆に術師はビームが当たってないキャラには範囲攻撃をしてきます。しかもそれをナチュラルに2体攻撃してきます。術師の2体攻撃はダメだってじっちゃんが言ってた。術師は上ルートに多く来るので、上にナイチンゲールを置いて術耐性を上げています。と、まあいろいろありますが、説明はこのくらいにしておきます。あとは行く末を確認できるようにこのまま流しておきましょう。撃破350からは見やすいように早送りを2倍速に落としておきます。あ、ボスが出てきてる。この体勢ならこっちに来た時に倒せるので特に気にしなくて大丈夫です。かわいそうなボス。まあボスっていうかエリート的なので、せいぜい中ボスって感じですね。ファーストトーカーみたいなもんです。ファーストトーカーならもうちょっと対策してくれただろうに。
どうやらこのステージは撃破370にもウェーブの区切りがあるみたいです。なんでわかるの？攻略を作るためにかなりの回数やってますからね。敵を倒せずに抱えていると次の敵が出てこなくなるので、そうなるとさすがに気づきます。そっか。あ、ここです。ここで下ルートにロボとサックスが来ますが、ロボが1体ブレイズを抜けるので、それを止めるためにフェンを残しています。ふむふむ。というわけで、コーレア置くだけ攻略でした。ナイスクリア。ご視聴ありがとうございました。